この日デイサービスへ向かうのは、気をつけてね、佐々木千代さん86歳。認知症と診断されたのは6年前。夫は3年前に亡くなり、娘と息子の家族と6人で暮らしています。こちらはある日の食卓、家族の会話は娘さんの白髪染めの話題に。お姉ちゃん白髪染めしてんの？あ、したけども全然いいし、でも少ないよね。私ないでしょ、うん、お母さん白髪ないの、うん、白髪は私全部嘘ばっかり、ほら、あ、本当だ本当だ、白いよ、かわいい、初めて自覚した。千代さん、自分が白髪になっていることを忘れていました。家族は今でこそ認知症について笑って話せるようになりましたが、かつては深刻な状況だったといいます。もう母対姉のもうバトルはもう本当にこの辺冗談じゃなくて響き、近所中響き渡るんじゃないかっていうぐらいの、響き渡ってたと思う、うん、でももうそんなこと関係ない、この感情をどこにぶつければいいのっていう感じだったので。家にはその頃の痕跡がいくつも残っています。千代さんが食事を投げつけてできた天井のシミや、ガラスが割れて段ボールで応急処置をしたドアなどが過酷な状況を物語ります。厚生労働省の推計では、3年後には高齢者のおよそ5人に1人、700万人が認知症になるといいます。認知症患者と共に暮らすある家族の日常を見つめました。千代さんの主治医、脳神経内科の内野勝幸医師。千代さんの症状はアルツハイマー型認知症の中期段階にあたるといいます。ご自身が当然認知症だということはほとんどよくわからない。ただこう認知による症状っていうのは結構強く出てくるんですね。例えば短い時間で記憶がわかんないとか、ちょっと迷っちゃうとかですね。1年半ほど前、今よりもひどかったという千代さんの症状、内野医師はアルコールの量が影響していたといいます。もともと結構お酒の量がやっぱりすごい、ただこうやっぱり過ぎてしまうと脳の機能も落ちますし、糖尿のリスクにもなりますから、まずはそういったそのお酒によって混乱してしまう、その混乱をの状態を取った状態で今のベースのですねが認知どのくらいなのかっていうのを知りたかったので、徐々に飲酒量を下げていきましょうと。以前は毎日 500ml のビールを5本から7本、1週間でウイスキーを2本も開けるほど飲んでいたという千代さん。現在はビールを1日1本に制限しています。とはいうものの、千代さんの日常は、これは私のお茶碗。お母さん、これ私のお茶碗だからね。どれ？これ。あ、そう？失敗を指摘されると苛立ってしまうことも。何？全部消したの？消すよ今から。全部消してんの？みんな消す。消してます、いつも。さらに家族が寝静まった頃、千代さんには幻聴が。何が鳴ってるの？家族は千代さんの認知症の進行を受け入れて、根気よく付き合っていくといいます。まず認知症の症状を知ること、理解することが必要だと考えています。内野医師がこの日訪れたのは介護施設。こちらにも7年担当している患者さんが。はい、
初めてお会いするんですか。初めてお会いする。そうですね。初めての気持ちでいていただけるとあれかもしれないですね。うん。結構ね、何回か来てます。うん。そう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 。94歳の鈴木勝さん。アルツハイマー型認知症で症状はかなり進行しているといいます。施設には去年8月に入所しました。ちょっと一緒にお願いします。せーの。入所する前は自宅で家族と暮らしていた勝さん。介護をしていた娘さんが異変に気づいたのは勝さんのある一言でした。繰り返し同じことを話すとかそういうところでなんかもう私の方もしつこいなって、まあ、実は思ってました。その時でそれとはまた別に夜中洋服を着て私のところに来て、あのお父さんがいないんだけどって、もうすでに他界した人のことを探し始めてたんですね。どこ行っちゃったのかしらって夜中に行って私のところに来るっていうのが、あ、おかしいって思った時ですね。その後も勝さんの症状は進行。夜間知らぬ間に外出したり、頻繁に転倒するなど目が離せない状況に。そして去年5月の朝のことでした。おしっこ漏れちゃったんだ。おしっこは飛んだ後、あ、ここで起きれなくなっちゃったの。朝、娘さんが起きてくると、勝さんは裸で床に倒れ、失禁していました。だからもう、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 はい、じゃあ立ちますか。勝さんが倒れた日、主治医の内野医師に相談しました。今までもちょこちょこちょっと危ないのがあったので、まあやはりなと。でその時にやっぱり私の方からもお勧めしたんですね。仕事と介護とで十分眠ることもできなかったという娘さん。当時を振り返ると、かわいそうなことをしたなって思いましたね。最初はね、もっと早く気づいてれば対応はもっと早かっただろうって思いますし。冷たいけど、これね。へちゃら。へちゃら。うちの医師は家族に異変を感じたら一人で抱え込まず。専門家に相談してほしいと話していました。